ファミマのチーズダブルバーガー、ダブルチーズバーガー、知ってました？ファミマにチーズダブルバーガーとダブルチーズバーガーっていうのがあるんですよ。すでに食べてしまったの、これお写真しかお見せできませんけども、まずこちらがダブルチーズバーガー250円ですね。オニオンケチャップ、チーズ、パティ、粒マスタードとなっております。新発売でございました。それからチーズダブルバーガー、これは以前からあるんですね。お値段同じく250円、ピクルス、トマトケチャップ、パティ、チーズソース、チーズ、オニオン、粒マスタードと。チーズダブルバーガーの方がなんかゴージャスな感じはしますけどもね。あ、でもチーズ2枚入ってんのがダブルチーズなのか。はー、はい、ややこしいです。ややこしいんで、皆さんも買うときは気をつけてください。まあ、どっちでもいいような気がするんですけどね。ファミマのチーズダブルバーガーとダブルチーズバーガーと、ややこしい2つが存在する問題についてでした。はい、さようなら。